じゃあこの基礎控除っていくらなのって話なんですけれども、これがですね、去年の1月1日に改正がされました。改正前の金額は今もう使えないので、もう今知ってもしょうがないですね。改正後の金額は3000万円足す600万円かける法定相続人の数です。法定相続人数は例えばお父さんが亡くなってお母さんと子供1人なのであれば2人ですね。なのでこの場合は2人なので2人かける600万円1200万ですねに3000万足して4200万ですね。もう一個言ってみましょう。もしお子さんが2人なのであれば相続人は1232ですね。3人なので3人かける600万円で1800万ですかね。1800万足す3000万で4800万ですね。これがこの基礎控除額ですね。決まっている数字です。これは今の法定相続人数たくさんなのであれば、そのたくさんになったのをそのままこの式に当てはめるだけなんですけれども、こういった形で決まった金額をそれぞれの皆さんの財産が超えているかどうなのか、まずはこれが1個どの対策が必要なのかっていうポイント